はい、伊手座の皆さんこんにちは。アストロカウンセラーの平良です。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は伊手座さんの4月の流れを占星術を使って解説していくとともに、タロットカードも使ってちょっと気をつけたいこととかこれからの可能性っていうのを一緒に見ていきたいと思います。よろしくお願いします。まず4月の星の動きですが、4月は自分の能力や魅力が最大に開く時です。自分が止めている恐れを克服して喜びを得てください。後半は職場の関係や状況を整えていく流れになります。日常生活が充実してくる、そんな1ヶ月になりそうです。この4月っていうのは全体のところでもお話ししたんですけど、もしまだ全体の流れをご覧になってない方はぜひね、そちらもご覧ください。その見た上でご自身の星座のやつを見ていただくと、より一層未来を作っていきやすくなりますので、よかったらご覧ください。伊手座さんにとってこの4月っていうのは、とにかく何かを作っていく、選んでいく、選択して決めてそれを想像していくっていうのがすごくいい時なんですね。ですから何を作っていきたいか、何を想像していきたいかっていうのが、まあ人それぞれ違うんですけど、これ実は何でもいいんです。ただそれに共通して言えるのは、自分の持ってるバイタリティや自分の持ってるクオリティ、魅力ですね。魅力ってその誰かと比べて優れているというものではなくて、自分オリジナルな素材ですから、この素材を見せて何かを作っていくわけですね。この自分で勝負していくわけです。なぜならば、ある人にとっては例えばこういう恋愛がいいなって思ってても、ある人にとってはそういう恋愛って嫌だなって思うこともあるじゃないですか。なので自分にとって何が一番喜びかっていうのを選択して作っていくっていうことになります。押されてますからね、今後ろから。そしてですね、こうやってなんか、あ、いい時だよとかって言うと、あ、いい時なんだけど今体が動かないとか、今もうこれこれこうだからできないっていう風に、どうしてもできない言い訳というか、やっぱ人って怖いので変化していくっていうのはね、いいって分かってるけどできないっていうことが多々あるじゃないですか。その時に今月のメッセージとしては、自分の中でその喜びを許可してほしいんですね。なぜならば、いやこれやったらいいかもしれないけどその後の支払いがとか、これやったらいいかもしれないけどその後体力がってなった時に、喜びというエネルギーが全てをひっくり返すんです。何かの準備が整ったからできるではなくて、喜びというエネルギーでできなかったこともできるようにしていくし、不調だったものを快調にしていくし、そんな風に、何でもそうですけど、電池が切れたら何も動かないですけども、電流が走ることによって全てがバーッと光が放つみたいに、自分の体の隅々にまで喜びという電流を行き渡らせてほしいという感じなんですね。そうすると、元気じゃなかったし、しんどかったけど元気になったとかいうこともあるので、そんな風に今月は活用してほしいなと思いました。ちょっと流れを言っておきますと、4月の5日6日ぐらいっていうのは、あ、やっぱりこうしよう、私は今これをしたいみたいな、そういう結構思考がはっきりとしてくるので、いい決断ができそうなんですね。ただですね、同時に4月の頭第1週目ぐらいっていうのは、ちょっとお金のことを気にしたりもしやすいんです。ですので、お金のことを気にして、あ、もっと働かなきゃとか、もっと増やさなきゃみたいに思う方もいらっしゃるかもしれないです。で、今こうクリエイティブな作っていく力が強いっていう時って、実はお金を増やすっていう風に使う方もいらっしゃると思うんですね。そうもできるっていうことなんです。ですので、まあギャンブル運があるって言っちゃうとちょっと危ないんですけども、何かをやっぱ作り出すって言った時に、お金を作り出すっていう風にする人もいらっしゃいます。ものすごくこれまで勉強してきて、投資とかいろんなお金のことを勉強してきてる方にとっては、この時は結構ね、チャレンジするのはいいかもしれないです。おそらくね、この今年1年のテーマがすごく好奇心がこう湧いてきたりして、自分の思考がこう活発になる時なので、動きも結構動いていくっていう時なのでね、何かしらどういう方向に動くかっていう、その自分の目的っていうものが今月はっきりするかなという感じがします。まあその一つのきっかけが4月の1週目に何かそういうきっかけがあって、で、そして4月の12日、これは新月になるんですけども、この新月で何かを決めていく、ここから生み出していく、走っていく、挑戦していくっていうエネルギーが始まります。この時はですね、さっきも言ったみたいに、こう恐れがなくなったからできるとかではなくて、恐れもあるし、なんかこう後ろ髪引かれる気持ちもあるんだけど、やってみるって言ってやってみると結果良かったと。で、そして、あ、恐れがあるけどうまくいったなって、やったらできたなっていう経験を自分にこうどんどんつけていくような時なので、ぜひこの時は自分の喜びを選んで体験してみてください。
伊手座さんにとってはこの新月からの流れって結構いいですよ。そして15日ぐらいから仕事のこととか日常生活、これからのことどうしようかなっていうふうにこう生活を整えていくっていうような流れになってくると思います。具体的には4月20日以降の方が仕事運は出てくるんですね。まあお仕事っていうのでいくと4月の前半も決して仕事運がないわけではないんです。なんて言うんでしょう、企画するとか生み出すとかアイデアを出すとかそういうことに関してはすごくいいです。人前に出るとかどう見せるとか表現するとか宣伝打つとかそういうのもいいです。そして4月の20日以降は決めたことをコツコツとこなしていくっていうような流れになります。そしてその次4月23日からまたね少しエネルギーの方向性が変わってくるんですが、もしこれまで誰かに対してイライラしたりとかこう人間関係での不具合を感じていた方はちょっとこの4月23日以降まろやかになるかもしれませんね。ちょっと自分のそのエネルギーを出す方向性っていうのがちょっと違ってくるのでね、これまでは人に対して向いてたものが違う方向に変わってくるというふうになると思います。そしてその次4月27日が満月なんですけれども、この満月も4月12日に決めていただいた決意や自分への喜び体験させてあげるっていったことを十分に収穫できるような時になりますので、またこのあたりにも次の動画をアップしますので楽しみにしててください。はい、星の流れはこんな感じで、最後にですねちょっとタロットで気をつけることとか今回のテーマみたいなものをちょっと見てみたいと思います。すでに私の方でこのカードを切ってありますので、そんなに切らなくても大丈夫です。ちょっとテーマだけね見ます。伊手座さんの4月ね、はい、いいじゃないですか。やっぱりなんかこう自分で自分を制限してるだけなんですよね、普段私たちってね。その制限を今月だけは、特に4月の20日までは許すっていう風に決めちゃうとやっぱ外れると思うんですよ。ためらいながらも外してください。たとえそれが、これはワンドロ7の逆なんですけど、自分にとっては立場が悪いなとかちょっとやりにくいなと思っていたとしても、ソードのエースでやってみる、切り開いてみると、カップのエースで喜びが溢れてますよっていう風に出ているので、すごく自分で自信のつく1ヶ月になると思います。はい、ということで今回はこんな感じです。よかったよとか、なんか参考になりましたという方はぜひいいねボタンやチャンネル登録をよろしくお願いします。ご感想もぜひコメントにいただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。失礼します。